どうも、ヒロザップです。今日はこの R&P なんですけども、およそ30年前のバイクですね。これ息子が乗りたいということなので、全部バラしてレストア塗装していきたいと思います。今日は全バラ行ってみたいと思います。
というわけでほぼほぼ全バラ完了ですね。かなりフレームとか錆びてます。くらいかな。今度はこれをきれいにして再度組み付けていこうかと思います。